ですね、次の曲で最後になりますが、最後はちょっとしっとりと終わりたいと思います。アイルランド民謡のロンドンデリーの歌が元になっています、You Raise Me Up というケルティックウーマンさんの曲を演奏させていただきまして、今日はこちらで最後の曲とさせていただきます。このクリスマスマーケットは12月25日まで毎日開催されています。こちらのステージにもですね、素敵なアーティストさんがいっぱい毎日違う形で出られていますので、ぜひ毎日来られる方はまた遊びに来ていただけたらと思います。今日はどうもありがとうございました。どうもありがとうございました。